土屋の車の話始まりました、はい、よろしくお願いします。ね、何ですか、なんか7月になったら急になんかこう爽やか系になってきて、ね、そうそう、ちょっとね、僕は寒がりなんで、はい、冬の間どっちかというと寒い格好してるんですけども、はい、あのちょっと春になると、春って夏になるとね、あ、まあ、ちょっと我々夏なんで半袖着ちゃって暑いからいいじゃん、ダンダンチェックでなんか。ありがとうございます。かわいいじゃん。ありがとうございます。もう夏ですからね、いいですよ、うん、気分も明るくいきたいと思いますよ、ね、いいですよね、はい、さあ、お二人は、はい、アウトドアってされますか。もう大好きです、僕。え、例えばどんなアウトドアですか。僕もう本当に好きで、うん、もう昔からそのことはワンボックスカーで日本一周もしたし、はい、先週かな、そうだ、番組のさ最初の頃言ってたもん、ね、はい、そうそうそう、日本一周したって。そう、先週も実は僕軽井沢行ってます、はい、あのアウトドア、うん、あの市に、うんうん、はい、あの新しく僕ほら、あの、そう、あの三菱のアウトランダー買ったでしょ、はいはい、それに、まあ、キャンプ道具積んで行きました、はい、でキャンプ道具は積んだけどホテル泊まってたでしょ。いや、ホテルは泊まんなかったでもね、あれなんですよ、あの馬を乗ってきました。え、馬、はい、おしゃれだね、楽しそう。牧場の横で、はい、そのなんか車を置いて、うん、そこでお茶飲んでました。へー、そうなんだ、大好きですよ。勝手に馬に乗ったわけじゃないでしょ勝手に乗ってたわけ1時間ね、5000円ぐらいで、うんうんうん、あ、そんな、もうちょっとしたかな、ね、どうでもいいけど、本編行きましょう、行きましょう藤井さんは普段どういうお仕事をされているかということなんですが、はい、ホンダアクセスという会社はホンダ社の純正アクセサリーを企画開発販売している会社になります。私はその中で広報担当として純正アクセサリーで楽しむカスタマイズの魅力といったものをお客様に広く伝えるという活動をしております。はい、ありがとうございます。流れるスピーチでしたねさすがですよね。失礼しましたということで、今回はやっぱそのこういろんなアクセサリーも含めまして、そのキャンプとかそのアウトドアにはそういうこうカスタムしたようなものも車として必要かなということで、いろいろお話をお聞きしたいなと思っております。はい、でその中でもですね、ホンダアクセスさんでは車を使ったこう車中泊、はい、お、今流行ってますよね、はい、にかなり力を入れてらっしゃるということなんですけど、はい、そうですね、もともとホンダの方でもあのウェブサイトの方でホンダキャンプという名前でお客様にこのホンダ車を使ったアウトドアの楽しみ方といった情報発信の方を積極的に行っています。ホンダアクセスでもアウトドアの中でも今おっしゃっていただいた車中泊をテーマにした純正アクセサリー、うん、車中泊を楽し便利にする純正アクセサリーの、開発というのをしてきております。流れるような会社ですか。そうなんですよ、ありがとうございます。そういうことなんです。車中泊どう増えてる、うん、今車中泊めちゃくちゃ増えてるんですよ。めっちゃ増えてる。お、あ、コロナで、あ、すごい、コロナだ、そうそうそう、あんまり人と接したくなくて、あとも家族だけでね、やるっていうのね、今、うん、僕らはほらその全日本のスーパー GT っていうレースしてるじゃない、はい、車中泊めっちゃ増えた。へえ、それ観客の方、観客の方ですよ。なるほど、うん、もうすごいよね。そうですよね、もうレースになるとそこら中にも車中泊してる、うん、なんかアメリカみたいですよね。いや本当、なんか昔あるコンサートなんかでもウッドストックみたいな感じがあって、うん、コンサート会場でね、うん、アメリカの方はそれこそ駐車場が広いからね、うん、あ、それいいですね、車中泊が楽しいし、私すっごい憧れてるんですよ、うん、車中泊やりたい。やれよやれやしょ、憧れてないで。なんていうか、キャンプはちょっと自分の中でハードルが高くて、虫が入ってきたりするんなんか、はい、怖い、なんか野外感がすごすぎて。いや、それはさ、キャンプだから、キャンプだから、キャンプだからゲジゲジとか虫入ってくるじゃない。そう、車中泊は入ってくる。車中泊なら絶対ないから。全然ない。だからキャンプよりも車中泊の方が、うん、こう清潔感がある、うんうんうん、あ、なるほどね、キャンプは絶対虫が入ってくるもん。そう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 、ね、あとさ、はい、あれ車の中で寝る訓練って言っちゃおかしいんですけども、それとさ、いや、というの災害の時とかあるじゃないか、はい、そうするとやっぱりね、ほら、うん、もう嫌でも車の中で寝なくちゃいけないような環境っていうのはあるかもわかんない、うん、いや、だって東日本の時なんかみんな ね、 そうですよね、車寝てましたよ。そうそう、だからあれだってほら突然寝るんじゃなくて車中泊を体の中で覚えておくと、うんうん、いざという時になんか安心かなって感じもしますね。だからあの東日本からいろんな開発が始まりましたよね。そうですね、ね、はい、やっぱそうなんですか、あれをきっかけにって感じですか、はい、そうですね、まさにテリーさんおっしゃっていただいたみたいに、うん、その防災の観点でも車中泊のアイテムを防災にじゃあ活用できるっていうことにやはり皆さん気づき始めて、うんうん、それで弊社の方でも積極的に開発の方を進めてきております、うん、
第5位は、はい、リベイド E500 になります。まあ、蓄電器ですね。一回充電をしてそちらでお外に持って行って実際に電源のないところでも、うん、いろいろな電化製品を使っていただくことができると。いやでもこれすごく、ね、はい、いいなと思うのは、例えば冬の車中泊でね、うん、電気毛布がいいんですよ。ああ良さそう。いや電気毛布は電気めっちゃ使えますよ。そうだからそういう時に使えるといいんですけど ね、 そうですね。あとでもこれ近くの AC に飛ばしてもできるでしょ。できますできます、うん、はい。これ我々だってレースの時はこういうのじゃないもんね。ガソリンの発電機だもんね。そうですね、はい。なのでその排気ガスというかガソリンで使ったものの、その空気もこちらはしないもんね。はい、しないというか。だから音がしない。そうですね、すごく静かな。これがやっぱり近所に迷惑かかんないっていうのもあるんだよねそうですね。藤井さん、一般の方ってこのリベイドをどういうふうに活用してるんですか。うん、そうですね、まあアウトドアシーンで、まあお外出た時に、まあ、やっぱり皆さんスマホ今必ず使われると思うので、うん、そうか、スマホの充電はもう確実に使っていただける。スマホで YouTube 見るじゃない、外で。あ、そうか。そうですね。あと、まあ、音楽流したりとかもできますし、 Bluetooth で飛ばすこともできるってことですね。スマホの方で充電をしながらスマホから音楽流したりとか、うん、流せる機会があれば Bluetooth で。そうですね、確かにいいね。4本つなげるもんね。そうですね、はい、あタープだ。カーサイドタープになります、うん、これだと、はい、この中で寝るってこと。テントの中でそれもしていただけますし、本当に車中泊とプラスアルファでまたプライベートな空間を広く作って、うん、中にこうテーブルを置いてそこでこうコーヒーを飲んでいただいて、あんたとは寝たくないのっていう奥さんは私はちょっと喧嘩した時とか。どうぞどうぞ。いやでもこれ今これ閉まってますけども、はい、これはそれこそチャックなんか。そうですね、開けられるタイプのものも、はい、この中で例えば虫が来ないとか、うんうんうん、あとこれ夏なんかは日陰になるんですよね。そうですね、はい、すごくいいし、あとは例えばこれ海沿いにあると、うん、この中で着替えることもできるから、うん、そうですね、そうですね、そういう活用する人、うんうん、この前僕カレーで行った時にこれやりました。あ、そう、はい、意外とこのあれですよね、組み立ても簡単ですよね。そうですね、すぐにちゃちゃっと組み立てられるものが最近本当に増えてきていて、うん、2人だったら大体5分ぐらいで。あ、そうですね、できちゃいますよね。あ、そう、はい、これなんかそのちゃんと眠ったりとかするんだったら車の中で、うん、じゃあちょっとご飯食べるときは外でみたいな、うん、すごいできますよね。そうそうそう、車が広くなったみたいな。でも3日ぐらいいるんだったらずっと車の中だとちょっと疲れちゃう、だったらこっち側で寝たっていいし、うんうん、 すごくいいと思います、はい、いいですね、はい、こちらです。あ、出たクイックエアマットダブルという商品になります、はい、こちらなんですけど、N 版のちょっと見ていただく N 版の用品としまして、うん、弊社がキャンピングカーメーカーのホワイトハウスさんと共同開発したアイテムになります。なので機能性はもちろんのこと、とっても車中泊にの時に向いている商品になりますね。この車はホンダの、ね、N 版つってものすごく人気なんですよ。売れてる、ええ、どっちかというと、ね、それこそ商用車でねすごく割り切っていて、まあね、これで一人旅とかね、うん、なんか日本一周してる方は多いですよ。もう本当にいるいる、ホンダのヒット商品だと思うんですけど、広いんだもんだって中、中、うん、これだって普通に2人で寝れますよね。はい、そうですね。今これダブルのものもあるんですけど、うん、ちょうど真ん中のところからシングルタイプで一人用様用っていうのもできますので、用途によって使い分けていただけるかなと思っています。エアマットの上に下に敷いてありますよね、はい、あれも売ってるんですか。あ、はい、下に敷いてある黒い、うん、あれですよね、はいはい、あれ一段高くしているのはホンダアクセスの純正アクセサリーになります。そうですね、はい、これ便利だよな。あ、じゃあそれを座席の上に乗せることでもう完全にフラットになるってことですか。座席を倒しちゃう。倒して、うん、座席を全部倒しちゃって、でプラスチックの、まあ、ABS だよね、うん、板引いてでこのベッドにしてる、はいはい、そうですね。なんで全然大人の人が2人寝ても大丈夫なぐらいの耐荷重は当然持たせてくれます、全然快適だよこれ本当にいいですよね。これめっちゃ快適。これ寝たことありますか、土屋さん。ない。僕はこれあります。ありがとうございます。寝たことあるみたいに言うから。あるの。ね、テリーさんどうですか。いや僕はあそこで乗りました、キャンピングショーで。ありがとうございます。あ、なるほど、はいはい、この車は最初に出た時から気になっていて、
あのこれは割り切りがいい車だなと思って、うんうんうん、あの N ワゴンとかねヒット商品いっぱいほんとあるんだけど、うん、N シリーズその中でもこの N ワンと特別で、あの特に多いのはサーファーの方とか多いんですよ。それこそこう左側にちょっとロングボードを入れて、でそれも来て、で中も意外となんかなんとかこれ、まあ、それこそ濡れても大丈夫よ、うん、雑巾で拭けるような感じなんで、はい、本当にこれも かっこいいですよね。このエアマットは知らなかった、うん、テールゲートカーテンになります。私見たことないんですけど、あのテールゲートを開いた状態で、あのそのテールゲート開いたところの四方に、あ、三方ですね、を覆うことで、これどういう音で使うんですか。こちらもですね、先ほどのあのサイドタップと、うん、あの似てるんですけれども、あのプライベートな空間、お部屋をもう一つ追加するようなイメージで、うん、こちらに関しても三方すべて覆うことができますので、うん、例えばあのウィンドウのところにプライバシーシェードといった、あのウィンドウを目隠しするような用品もございますので、そちらと合わせて使っていただくことで、完全な個室として、あの車内とプラスアルファで使っていただく。横につけるか後ろにつけるか、違う、はい、部屋をね。そうですね。そうだよね。でこれあの下のところに内側にあの水を入れたペットボトルで重しができるようになってたり。あ、なるほど、はい、4箇所、はい、なのであの重いものを、重しを持っていかなくてもその場でお水さえ入れられる。そうか、風が吹いても平気だってことですね。そうですね。でまたはあの一方をこうロールアップしてまくり上げることで、こうなんだろう、一面が開いたような状態でお使いいただくこともできるので、うん、ね、あの日よけとか雨よけにも使っていただけます。網戸ついてるの？網戸はついてないです。つけてよ言っておきますあとなんかあれですよね、これ黒しかないんですか？今のところ黒でご案内してて、あの N、今お写真だと N 版使っていただいてるんですけど、うんうん、他 の、 あのフリートですとか、うん、お車でもご用意している車種がございます。なんかほら今さ、車ってどっちかというとアースカラーとかが流行ってて、グリーンとかね、だったらそういう色の方がなんか車全体を通すとバランスいいですよね。サーフィンされる方とかは本当ここの中で着替えたりもできますし、そうですね、すごい便利そうですよね、うん、実際にあのそういう予定使っていただいているお客様もたくさんいらっしゃいます。ね、うん、ルーフインナーサイドパイプとルーフインナーラック、これがそんな売れてんの？そうです。こちら の、 あの特にルーフインナーラックっていうのが大変使い勝手が良い商品でして、まずあのルーフインナーサイドパイプをあの両サイドにあの取り付けることで、もうそれだけであの物を引っ掛けたりするっていう用途に使っていただけるんですけど、うん、そのルーフインナーサイドパイプの間にラックを渡すことによって、デッドスペースになりがちな天井部分に軽いものに、まあちょっと限られてはしまうんですけれども、をあの収納していただくことができます。これルーフインナーサイドパイプをつけるのにこの穴開けなきゃいけないじゃないですか。そうですね。ただ、まあ、N 版の場合はもともとそういう DIY というか手を加えることをあの考慮して作られてますので、はい、なるほどね。 N 版ってほらあの普通のと、あとハイルーフが2つあるんですよ、はい、うんうん、でハイルーフだと結構高いから、はい、そうですね、そうこれをやることによって実は、はい、あの釣り竿とかもできるように。できます。渡して、ね、あのもう1本こういうふうに横にサイドにバーを渡す、うん、結構釣り竿の方ね、いらっしゃいますね、多いですよね、はい、あでもこれが1位なんだね。そうなんですよ、僕私もへーと思ってこれが1位、ね、ベッドじゃないんだね、うん、でもこれね実は僕昔これと同じことやったことあるんですよ。それはこうやってネットをこうやることによって、うん、なんかジャングルっぽい雰囲気が出るんですよ。確かに、なるほど、なんかそうですよね、うん、でそうするとなんか乗っててなんかサファリラリーっていうのなんですか、サファリ感覚になるから、はいはいはい、そういうので楽しいなと思って、うん、いろんなものかけられるし、はい、やっぱりアウトドアでお楽しみいただくお客様って荷物が増えがちなので、そうですね、はい、いろんなデッドスペースを極力なくしてたくさん物を積んでいただけるような、まあ、そうだよね、うん、上は結構空いてるんだもんね。そうですね、はい、それこそ俺なんとかな、あのダウンとかあるじゃない、はいはい、うん、ダウンとかを軽いもんだったらここに乗っちゃって全然いけないから、ね、落っこってきても痛くないじゃない、はいはいはい、だからそういうのがいいと思うから、すごい使いやすそう、これ絶対いいと思うな。やっぱ本当にあの車中泊してる人の言葉は重いね。本当ですねおなるほどと思うもんね。ダウンか、確かに使えますね。いやだってさ、夜と昼で寒暖差がすごいじゃない、うん、山とか海は、うん、確かに。で今回はですね、あのこの車キャンプグッズをフル装備した状態の車を実は持ってきていただいておりまして、うん、おはい、ご紹介いただきたいなと。 N 版で、あ、そう、はい、あの車中泊仕様としてあの持ってきております。見たい見たい、行きましょうか、はい、よろしくお願いします。それは見たいよね。車の話番組 YouTube では今回映像や特別映像を公開しています。チャンネル登録お願いします。